はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ファイアーエンブレム IF アイアー王国編では第13章ですね、やっていきたいと思います。とりあえず13章前のここでダウンロードクエストみたいなのがちょっとあったんで、それをやってみんなちょっと強くなりました。もうミカミックスはダークブラッドに、転職して、フェリシアもダークファルコンに転職させてます。まあ例によってまずはドーピングしましょう。ドーピングは大事ですからね。モツメちゃんも、モツメちゃんもね、結構強くなったんですよ。もうなんかドーピング必要ないんじゃないかっていうくらいで、カミラもちょっとね、お姉様は魔力が低いんで、魔力使う割には、アクアもちょっと死ぬとショックなんで、まあ一回ショックな出来事があったんで、防御は固めときましょう。こんなもんかな。で、あとはちょっとマイルームで、今日はエリーゼとエルフィがいるな。どうしよっかな、エリーゼにしよっかな。まあちょっと自分はロリコン趣味ではないけど、二人だけだなんて久しぶりだね。二人だけになったことあったっけ。うわ、いきなり拒絶された、なんてこった。うわめっちゃ拒絶されてるぞ。頭の方がいいな。リボンとか気にしてないからな。とりあえず頭をわしゃわしゃする。髪の毛くしゃくしゃになっちゃった怒られちゃった。この髪型かわいいでしょ。髪型はね、髪型はかわいいよ。エリーゼとミカミックスって何歳年離れてるんだ。そこがちょっと分かんないな。だいぶ離れてる感じはするけど、と言っても妹だからな。まあ、血はつながってないけど、13章反乱鎮圧。マーカラスの白夜兵を突破した後、王都に戻ったミカミックスを待っていたのは、正規兵を率いてシュバリエの反乱を鎮圧せよとの王の命令だった。シュバリエってなんだっけ。名前に聞き覚えはあるけど、いまいちわからない。これマップを移動するっていう感じじゃないですからね。王とクランケンシュタイン。クランケンシュタインは、まあさすがに覚えてるけど。お、帰ったぞ。ミカミックス様、よくお戻りになられました。今帰った、マクベス。早速だが、任務の報告がしたいんだ。父上に謁見を賜りたい。マクベスの許可が必要なの。マクベスを通さないと父上に会えないのかよ。承知しました。ところで城内が慌ただしいようだが、何かあったのか。シバリエ公国で反乱があったのですよ。まだ活動は小規模ですが、今のうちに制圧しておくために兵を準備しているのです。反乱が、詳しいことはガロン王様からお聞きになることでしょう。では私は王にお伝えしてまいりますので、ミカミックス様は謁見の前。わかった。てんてんてん。のうのうと城に帰ってくるとは、あの程度の策では生ぬるかったということですか。ではまた次を考えねばなりませんな。大変だな、部下をいじめんのも。アクアが一緒にいる。よく戻った我が子よ。この度もまた見事に任意を果たしたそうだな。お前の成長には目を見張るものがある。父として喜ばしく思うぞ。ありがとうございます。さて、先ほどマクベスより聞いたかと思うが、数日前よりシュバリエ公国にて反乱が起こっておる。規模はまだ小さいが、あの国は優秀な騎士を輩出する国。その軍事力は侮れん。そこでその反乱を平定するための正規兵をミカミックス、お前に率いてもらうことにする。俺が正規兵をですか。その通りだ。そんな、俺はまだ正規兵を率いるほどの経験はありません。ここは他の者に任せた方がよろしいのでは。なんだと、不服だと申すのか。こいつよく逆鱗に触れること言うよなこれはお前を信じての任務だ。わしを失望させてくれるな、我が子よ。父上。わかりました。
父上の期待を裏切るわけにはいきません。必ずや反乱を平定してまいります。期待しているぞ、ミカミックス。では話は終わりだ。お待ちください父上。またなんか余計なこと言い出すのかこいつは。俺からも一つご報告が。なんだ。はい。白夜王国に連れ去られた王女アクアが戻ってきたのです。何？お前がアクアか。さっきからずっと隣にいたじゃん。なんでだ、全然気づかなかったのかよ。お前は誰だみたいなのなんないの？ええって、慣れ慣れしいな。久しいな、再びお前に会えるとは思っていなかったぞ。お前もミカミックスと共に反乱を平定してくるがよい。故郷を見て回るには良い機会であろう。故郷って何？どこが？今度こそ話は終わりだ。朗報を期待しておるぞ我が子たちよ。言ってしまわれた。父上、一体どうしたんだ。久しぶりの親子の再会だというのにあれだけしか言葉をかけないなんて。いいえミカミックス、私にはあれで十分だわ。だがアクアにとってガロン王は実の父親なんだ。せめて何かもう少し。いいから。ミカミックス、本当に気にしないで。私もこんな形でまた会うことになるとは思っていなかったの。声をかけてもらえただけまだマシというのよ。アクア、父上もアクアも本当にあれでよかったのか。久しぶりの再会なのにあんな味気ない言葉しか交わさないだなんて。なんだか引っかかるが、今は出発の準備をしないとな。正規兵たちが集まっている広場はここか。おー、いやハゲが出た。ミカミックス王子ガンズ。いや、正規兵を率いるという話は本当だったのですね。さすがはミカミックス様、王族らしく実力が終わりだ。俺に何か用か。私はあなたをお待ちしていたのですよ。私も王子と共にシュバリエへ向かう正規兵の一人なのです。これからは私もお力添えしますゆえ、どうか大船に乗った気持ちでいてください。お前確か早々に死んでっただろう。力添えか。お前はあの無限渓谷で俺を殺そうとしなかったか。申し訳ございません。あの時の無礼どうかお許しください。許せるわけねえだろ、殺そうとしたのに。なんで自分の命をつけ狙ったやつをそんなお許しくださいだけで。あれはすべてあなたを試すためにガロン王様が私にやらせたことなのです。しかも人のせいにしてるし。しかし予想に反して白夜王国の血族であるあなたがこうして育ての親と兄弟を選んで我が暗夜王国に戻られたことをガロン王は大変喜んでおられます。いや本当に心強い。今後もどうかよろしくお願いいたしますね。ガンズは仲間になんの？仲間にならなそうなキャラだよな。でもシュバリエ市街、シュバリエ市街ってあれか、クリムゾンのいたところか多分。なんかそんな感じがしてきたな。相変わらず徒歩で来るんだなこいつら。ここがシュバリエ公国か。見たところ今は反乱らしき活動は起きていないようだ。そうね、今はアジトにでも戻っているのではないかしら。私たちもそろそろ休んで明日に備えた方がいいかもしれないわ。広告内に古城があるようだから今日はそこで休息を取りましょう。わかった、来たね。ミカミックス、とっくみじゃないか。相変わらずいい弓持ってんな。それ。おお、うわ、いきなり攻撃を仕掛けてきた。ミカミックス。惜しかったな、本当は頭を狙ったんだけど。特に、やはりお前が。ダメよミカミックス、危険だわ、下がっていなさい。そいつを後ろにやっていいの？そっちにも僕の兵たちがいっぱいいるんだけど。やめろ匠、俺は白夜兵と戦うつもりはない。ただシュバリエの反乱を収めに来ただけなんだ。だから無駄な争いは。やはりお前たちは反乱を抑え込むつもりなのだな。ならばなおさら引くわけにはいかない。お前は？私はクリムゾンだ。シュバリエで反乱兵をやっている。悪いけどお前たちがアンヤ王国を出た時からずっと後をつけさせてもらった。
同胞である白夜王国の兵に密告するためにね。そう、とんだ裏切り者ね。はあ、裏切り？面白いことを言うね。クリムゾンはミカミックスと同じことをしただけだよ。他国の者と手を組み、地獄の民を罠に陥れた。ちょっと待ってよ、ミカミックスお兄ちゃんはそんなことしてないわ。うっとうしいな。お、やばい、狙われるぞ。うわ、直撃を食らった。エリーズ、目障りなんだけど。さっさと死んでくれないかな。僕やクリムゾンが望んでいるのは、この国をアンヤ王国から解放すること、そしてアンヤ兵の排除だ。僕たちと戦いなよ、ミカミックス。ガロン王もそう望んでいるんだろう。僕たちが死ねばいいって思っているんだろう。違うんだ、タクミ。殺し合わなくても分かり合うことはできる。頼むから話を。うるさい。今度こそあんたたちを倒して白夜王国に平和を取り戻す。全軍戦闘準備、アンヤ王国の兵を殲滅せよ。タクミ、殺してやる。そうだよ、お前たちさえ殺せば。そうすればきっとこの頭の痛みは消えるはずなんだ。なんだこいつ、強化人間か。フォーみたいなこと言い出したな。匠強化人間説が出てきたな、これ。だから匠あんな強かったのか。ちょっとユニット選ぼう。エリーゼが外れてるんだ。ラズワルド外すか。そうするとフェリシアも外れてる。どうしようかな。オーディン外すか。そうするとあとは大丈夫かな。これでいくか。よし、戦闘開始。いやー、匠が強化人間だったとはね。あー、村がある。結構あるな、匠がいるな。こいつ誰、夕霧がいるのか。マジか。クリムゾンもいる。かなりの戦力だな。こいつもいるぞ。なんだ、オロチ。うわー、ここいきなりきついな。左右に部隊を分けるか。壁役としてサイラスここに置いて、こっちの壁役はどうする。主人公でいくか。ここ一体ずつやっぱり引き寄せる感じで。エルフィーが右に置くか。フェリシアはどうする。フェリシア一応マップを、弓兵かなり危険だな。まあ、魔法役として右の部隊に派遣して、ゼロはちょっと左に置くか。ベルカーは右かな。モズメを左に置くか。回復役がな、一人しかいないからきついよな。フェリシアを転職させちゃったんで回復が使えなくなっちゃったんですよね。来た。おっと、また戦闘シーンが。例により、あたたたたた。よしよしよし、ダークブラッドになってるから魔法が使えるようになったんですよね。でちょうど流石使ってたんで、まあ魔力は高めという、結構いい感じに。うおー、これ誰が入ってきてるんだ。アーマーナイトはとりあえずぶっ倒しときたいから、エルフィー、こいつを遠くから狙うと。全然遠くなかったし間違えた逆のやつだ。ただノーダメージ。さすが硬いよなこいつ。硬さに定評があるエルフィで、こいつも射程2からいけるんで倒そう。気をつけろ。匠の弓に気をつけないとな。もうお前はメイドじゃないぞメイドを卒業したんだお前は。よし、さあ行きますよ。はっ、こっち2人飛んでんな。大丈夫か。いきなり弓で狙われそうな気もするけど、そこはマジ危険予測しとかないと。サイダスをまたちょいと前線に出すか。ここだな。ん？匠が来るのか。
左は？左は魔法部隊だな、これ。とりあえず魔法部隊だから射程2でも攻撃してくるんだよな。結構食らうな。流石は？ゼロが確か魔法防御高いんだよね。相性は良くないけど、とりあえず攻撃しとくか。2発当たれ。無駄無駄無駄。食らえ。で、カミラお姉さまでこいつを狙うと。オーケーオーケー、完璧だ。さあ行くぜ。よしよし。で、また主人公をここに置いて、夏祭りライブだな、ライブで回復させよう。で、もじめちゃんを少し進めると、こんな感じだ。 OK、 力こそ全て。お、力こそ全てか。6、そこそこ食らうな。これな、6でも積み重なるとだいぶきついからな。ヒットポイントを上げておいてよかったといったところか。やばい、 11×2 サイナス死んだぞ。これ戦死者が出た。ギリギリ殺されたか。マジか。おー、うわー、反撃をしてくれ。せめて最後の最後の我々はやられた。匠にやられた。さらばだサイラス。いや、ミガミックス、俺はもう戦えない。だがせめてあの誓いを果たすために最後まで共にいることだけは許してくれ。これより撤退する。うおー、死んだ。マジかよー。すげえ悲しい。なんか出てきた。なんだこいつ。だっこんな夜中にドンパチやってくれちゃって、どうせまたあいつらの仕業なんでしょ。ほんと迷惑なんだけど、心の底から死んでほしいんだけど。言葉遣い悪いなこいつね、ブノは。さあ、そっけない。お前たちはまさか反乱兵か。私たちは国境を守る歴としたアイア兵だよ。あんな野蛮な反乱兵なんかと一緒にされちゃ心外なんだけどね、ブノは。そうだな。すまん、国境のアイア兵のものだったのか。俺はミカミックス、アンヤ王国の第二王子でこの軍を率いている。王子？王子？やだ、私ったら。すみません、さっきの口調はその悪い妖精さんのせいなので気にしないでください。すまない、連れの無礼を許してくれ。いや、ていうかアンヤ王国変な奴らばっかだな。それよりなぜ国境の兵がここにいる。もしかして俺たちの河川に来てくれたのか。いや、反乱兵がうるさいのでシャーロッテが怒り狂う。もちろんそうですよ、アンヤ兵たるもの、王子様のお役に立ってこそ一人前ですもの。喜んで加勢いたしますわね、ブノは。ああ、そうか。二人とも強そうだな、心強いぞ。ただできれば敵兵の命までは奪わないでやってくれ。はい、私のようなか弱い娘にはそれぐらいの方がいいですわ。そうそう、申し遅れました、私はシャーロッテ、あとこっちの岩みたいなのはブノワって言うんです。精一杯頑張りますのでよろしくお願いしますね。ああ、こちらこそよろしく頼む。権力者とお近づきになれたわ。私の人生これからがピークの予感。そうか、よかったな。まあ残念だがお前をマイルームに呼ぶことはない。っていうかマジサイラス殺されたの超ショックだ。これあれだな、仲間死ぬとすげえショックだな。とりあえず匠を、やばいな、右の戦力が死んだことによりかなり手薄になってしまった。匠どう倒す。だってこれエルフィーで一発、え、これ狙えなくね、こっから倒せるか。1残んのかよ。アタック、アタック変えらんねえよな。
ただ匠やっぱりぶっ殺しとかないとまずいよな。すげえ減るな。 67% かよ。しかもサポートします。くらえ。よし、ただ半だった匠がいって、超強え。殲滅させられる。ちょっとこれアクア歌って、マジかよこれ。ベルカを出すか。前線にテオの鉄の斧、鉄の斧だ。とりあえず匠を殺しとく。さらばだ。嘘だ、僕は強くなったはずなのに。強いよ、十分強かったよ匠。こいつどうしよう、回復させないとな。傷薬で間に合うか。こいつはぶっ倒しとこう。うわ超減るんだけど。マジで何なんだよ。手やり、このマップかなりきついな。さようなら。こいつら右に派遣するか。そうすると両方とも右に派遣しよう。アクスファイターとあれか、これはエルフィーと同じだな。アーマーナイト的な感じだ。じゃあ左をまたちょっとゼロで、ぶっ倒して、折れたりしない。おーおーおお、オロチ様がいるじゃないか。まあまあだな。よしレベルアップ。はあ、早っ、こいつめっちゃ早い。で、カミラ姉さんで攻撃を仕掛けるか。ふふふ、怖い顔じゃな。わらわの呪術とどっちが怖いかの。すぐに終わる。お、来た。おお、よしよしよし、これでとどめを刺すな。モズメいけっかな。全然ダメだ。ってことはやっぱ主人公で倒さないといけないな。流石を使っ、いやちょっと魔法レベルも上げたいからな。ファイヤーでいくか。ファイヤーで。さらばだ。燃えろ。負けてしまったな。まじないでは勝てると出ていたのじゃが、所詮はまじないだ。よかった。よしよしよし。で、ちょっと回復させていくか。カミラなんで下がってるんだ。うおー、幸運が1しか上がらなかった。きたー、ロッカー食らうなー。お、かわしたナイスだ。ダメだ、アクアの攻撃力じゃどうにもならん。15かよ、かなり食らうな。いってー、しかもかわされる。18って死ぬじゃんこいつも。出てきた早々死亡したじゃろって。もう戦死者が2人出た。悪い冗談だわ。私もっともっと生きてたかった。お前これからの人生ハッピーだとかさっき言ってたじゃねえかよ。うおー、とりあえずこいつらをぶっ倒さないといけないから、これなら反撃食らわないかな。暗い。あ、そうかそうかそうか、ガードされんのか。15当たるやつがいいな。こいつどう、一応倒せるかな。どうなんだ、15当てて倒せるのか分からん、いまいち。いいや、18×2 あ、いけるな。くらえ。
でこいつ一応こいつを攻撃するか。負けたりしないわ。食らえ。オーケーオーケー。でこいつを誰で倒すかだな。一応食らわないか。あ、硬いな、だいぶ硬いなこいつ。でアクアで復活させよう。ヘリシア。14レベル。これでこいつだな。よし。回復薬やっぱりもう一人欲しいな。きつい。一人だけだと戦力を分散させるときつくなる。好きなこと何レベルだもん。疾風陣雷。何疾風陣雷って。自分から攻撃して敵を倒した後もう一度行動できる。後陣防陣時以外。すげえ再動じゃねえかよ。移動の叫びとか持ってんだ。そういえば、どうしようかな。なんかすげえ全部いいなこいつの。敵が魔導書を装備してる場合、これもな、魔殺しも今は必要ないな。外そう。でこっち進軍していくか。夕霧がいるな。夕霧の射程は確実にちょっと把握しときたい。ここか。主人公をギリギリの位置に置いて小鳥にして、例によってで弓兵で援護できる感じにしよう。ん、なんだマジか。なんかの危険を持ってるなあいつら。夏祭りと。そうだ、村も占領しないといけないんで。うわ、赤狙ってきた。17か。お、大丈夫だここで。うわ、しかもガードが溜まっちゃったよ。敵の来た。マジか。あ、でも2だ。危ねえ。飛び切り苦しめて差し上げますから、素敵な断末魔を聞かせてくださいな。それはこちらのセリフだ。無駄くない。てか、なんでカミラが入るんだ。カミラの方があれか。なんか来た。噂通り両軍派手にやり合ってんな。ちょうどいい。この混乱に紛れて民家を襲ってやるぜ。マジかよ。民家占領しないといけねえじゃん。まずガードに入られちゃうから、一発こいつでぶん殴っとくか。そうすると、くらえで、ここからまた攻撃が始まる。どう攻撃していくか。違うな、こうだな。手斧でぶん殴って。うわ、ヒットポイント高えな。30近くあるじゃん。で魔法で殺すと。お手並み拝見。いいね。てかフェリシアもうこれ多分必殺技全部覚えたな。必殺技じゃなくてスキルか。また変えるか。メイドに戻そうかな。あれ、裸になった。でアクアで、まあなんとなく経験値稼ぎと。フェリシアにしとけばよかった。夕霧をまず倒すか。そうするとこいつでいけるかな。サポートモズネック、いけさらばだ。あら残念、あなたの死に顔拝見したかったのに。あとさらにビーストキラー、ビーストキラー。これか。馬とか多分ビーストキラーダメなんだな。
射程2から行くから、こっから攻撃するか普通に。行くぞ。行くしかない。よしよし。やはり弓は強いな。魔法書が上がった、魔法書が。で、こいつを倒して。なんだ。オッケーオッケー。で、さらにこっからファイヤー。ブリザードはないんだな、ブリザードは。よーし。で、回復はもうしなくて大丈夫か。おお、来た来た来た。エルフィーはこれで回復していこう。ここ機動力鈍いやつと機動力の高いやつ差が激しすぎる。一番下まで行って大丈夫だよな。この二人を先行させるか。あれ、意外にもう敵少ないじゃん。じゃあちょっとこいつで訪問するか。こんにちは。あんたたち、暗夜軍か。また臨時の強制徴収ってわけかい。いいさ、どうせ抵抗しても無駄なんだ。こいつを持っていきな。5000円。いや、何も言ってないよ。何も言ってないのにお金を差し出してきてくれた。あなたアホなの。ちょっと村を訪問しないといけないんで、まあ、左の部隊はこいつらで任せるか、右の部隊で村を訪問するか。そうするとよし、全開。フェリシアちゃんで行くか。訪問。アイアの人たちだよね。僕たちにひどいことをしに来たの。え、外は危ないって。うん、分かった。家の中にいるよ。あ、待って、これ知らせてくれたお礼にあげるね。マスタープルーフ、やった。なんでさ、お前そんなの持ってんだよ。お前いつか上級職になろうとしてたのか。でもあの子供は早々に僕は上級職になれることはできない、悟ったのかな。まあレベル10以上しないといけないからね。村人レベル1だからね。最初モズベもね、だいぶ苦労したから、こいつの危険範囲だけはちょっと見とかないとな。このカミラがやられる恐れがあるから、主人公をまたここに出して、モズベあたりを。ここは安全だよな。よし、あとこいつを適当に動かして。あれ、そうか、あいつは村を狙って、村を狙ってくるんだ。ってことはまず村を占拠。うわー、そうだよ、これあれだよ。ちょっと赤どこまで行ける。こいつに任せよう。まだ大丈夫だよね。もう一ターンくらい歌うと。よし、訪問。暗夜軍の方々ですね。ご苦労様です。私たちシバリエの民は暗夜王国に忠誠を誓っております。その忠誠の証としてこちらをお渡しいたします。術書、やった、バタン。お、飛んでるから弓兵でいけんな。27の調整。ほいっと、楽しめたぜ。弓 B で、カミラ姉様でこいつを倒して信じた。えい、らい、とっても嬉しいわ。いや、ちょっと左に戦力を集中させすぎたか。モズメ倒せる。あ、クリムゾン倒せねえか。普通に倒せるし、こいつで。ちょっと待って、モズメにしよう。6残るのか。6残してモズメで最後とどめを刺す。これにしよう。え、2しか当たらない。私は暗夜王国の支配には屈さないよ。この手で自由を勝ち取ってみせる。大丈夫や。それはかなわん。これでモズメで攻撃すれば OK。 準備はいいか。くらえ。いや、クリムゾンも結構強いな。こう思うと私が負けてもシバリエの誇りは負けないよ。よしよし、結構上がった。
上から来るな。あ、飛んでる兵か。じゃあそうするとここに悪が狙われてんな。完全にベルカを出すか。これなら食らわないな。ベルかな。もう少し命中率上げたいな。王の命中率めっちゃ低い。うおー、なんだこいつ防御力弱いのか。獲物が来た。低くない？あ、そうだ、後陣に入っちゃうとあれだ、斎藤が効かないんだ。それも考えてやらないとな、今後は。終了。アクア死なないよな。あぶね、もう超怖い。アクア狙われんの。アクアも完全ドーピングでいこう、これから。マジ死ぬとすげえショックだもん、このゲーム。仲間が死んでこれほどショックを受けるゲームが今までにあっただろうか。それほどショックだ、マジで。そうするとベルカのレベルを上げとくか。まあどっちも 100% だな。じゃない。任務完了。任務完了。あとは事故の判断で行動する。さて、また訪問しますか。こんにちは。暗夜軍に逆らっても勝ち目はない。わしらはそれを分かっております。賢いな、おじいさん。どうぞこちらを。戦争を早く終わらせるため協力いたしましょう。あとはただ暗夜王ガロン様のご慈悲ある統治を願うばかりです。残念ながらそれはない。聖なる槍、なんかすげえの手に入れた。ホーリーランスだろ、要は。ちょっと待って、この弓兵危険だぞ。ベルカ狙われんじゃねえか。下げを歌って、下げるで、エルフィで相手をしてもらうと。射程1に潜り込もう。鉄の槍だな、そうすると。当たれば倒せる。よしよしよし。私の勝ち。あと左のやつか。ま、また弓兵で、狙っていくか。捕獲っていうのがあるな、捕獲。なんだ、捕獲。ちょっと遠くのやつから捕獲しよう。ん？捕獲。これいいんだよな。2発当たらないとただ倒せない。どういう意味？かわされた。無駄に終わった。モズメちゃんで行きたいと言えば行きたいけど、まあしょうがないな。カミラお姉様でこいつを狙って。なんだ、もうおしまい。で、主人公で倒すと。ファイヤー。いや、魔法部隊も結構強いな、魔力高いと。よし、5レベル。めっちゃ上がった。死の吐息。なんだ、すごい物騒なもん。お、クリアした。また僕の負けか。いやー、ちょっと俺敗北感かなりあるわ。二人戦死者を出したから。お前はもう戦えない。いやー、サイラスももう戦えないよ。兵を率いて白夜王国に戻るんだ。なぜだ、なぜ僕はあんたに勝てない。白夜王国や母上やみんなを捨てて暗夜王国に着いた裏切り者のあんたに。俺は裏切り者じゃないんだ。今日はお望み通り引いてやるよ。けど次はこうはいかない。お前だけは許さない。殺してやるさ。潰してやる。必ず。たとえどんな手を使ってでも。さっと。変わったわね、彼は。僕を。私は。匠に兄弟として認められてはいなかったけれど、それでも匠は私に優しくしてくれたことだってあったわ。それにあんな風に声を荒らげて、殺すだなんて言う子じゃなかった。今の彼はまるで別人のようよ。それはやはり俺が白夜王国を裏切ったせいだな、ええ、それも一つの要因でしょうね。でもあの狂気じみた感情、あれは今の彼は本当の匠なのかしら。いや、だから強化人間だろこいつ。
許可されたんだよ。それはどういう。お、なんだ姫、町の方からよ。行ってみましょう。どうした。うお、超悪どい。こいつはブノワじゃないか。ブノワじゃなくてブノワはさっきの仲間になったやつだ。ハゲだ、ハゲ。ハゲなんだっけ。うお、なんだこいつ。鬼になった。殺意の波動に目覚めたか、ガンズ。アンヤに逆らう者は皆殺しだ。うわ、お兄さん名前が書けるな、お兄さんって。やめろガンズ、一体何をしているんだ。ミカミックス様、ちょうどいいところに。反乱を起こしたシュバリエ公国の者たちを処分していたのですよ。なんだって。反乱を起こした。だがこの者たちはただの一般市民じゃないか。ですが、いつ武器を取って立ち上がるか分かったものではありません。この者たちに何かされてからでは遅いのですよ。違う。そんなもの、無抵抗の者たちの命を奪う理由にはならない。攻撃をやめろガンズ、王子としての命令だ。お言葉ですがミカミックス様、これはガロン王様のご命令です。いくらこの軍を率いるミカミックス様のお言いつけであったとしても、ガロン王様の命令を取り下げるわけには参りません。まさか。父上が。申し訳ございません。どうか聞き入れてくださいますよ。では私は任務を続けますので、ミカミックス様はどうかゆっくりとお体を休めていてください。待てガンズ、ガンズ。くっ、ひどいものね、この光景。ミカミックスには見せたくなかった。姉さん、かわいそうに。逃げ遅れた白夜兵も何人か犠牲になってたわ。さっきの反乱兵、クリムゾンと言ったかしら。彼女もまるで見せしめのように殺されてしまった。え、クリムゾン死んだの。マジか。そんな、ちょっと心が痛いわかつての仲間が。彼女はきっと話せば分かり合えると思っていたのに。姉さん、これは誰が望んだことなんだ。父上は本当にこんな光景を望んでいるのか。だとしたら俺は何のために。どうしてだ。なぜ父上はこんなことを。正義はどこにあるんだ、教えてくれ姉さん。伝令を呼びましょう。ミカミックス、お父様にご報告しないと。姉さん、ごめんなさい。ミカミックス、私はそれをあなたに教えることはできない。一つ言えることは、実の娘である私であってもお父様に逆らっては殺されてしまうという事実。命が惜しければ全てを受け入れることね。たとえ目の前の光景にどんな思いを抱いても。姉さん、そんな、そんなこと。これがアンヤ王国の俺たちの正義なのか。いや、それを変えるためにお前はここにいるんだろう。というところで、初の戦死者を出して、しかもいきなり2人っていう、もうめっちゃショックですけれども、13章はこれで終了したいと思います。